12月24日、仕事納め目前、街は恋人とイルミネーションで溢れていたが、私の行き先は山。隠れ家的キャンプ場。気温-3度。頬を刺す冷気。リア充どもはワインで乾杯している頃か。まあ私は日本酒で焚き火。まずは薪を割り火を起こす。フェザースティックにチャッカマンで火をつける。炎がパチリと広がる。今夜のメニューはチーズフォンデュ風アヒージョ。スキレットにオリーブオイル、ニンニク、アンチョビ、ブロッコリー、そしてチーズをたっぷり。湯気の立ち上る香りに思わずメリークリスマスと一人乾杯。今夜の酒は熱燗スパイス仕立て。八角とシナモンを一かけら。これが意外と合う。黄金の湯気が上がり、グラスの中に夜空の星が映る。その時、シャンシャン、シャンシャン、シャンシャン。風の音ではない、鈴のような音が森の奥から近づいてくる。まさかトナカイ？酔いのせいか冗談めかしてつぶやくが、音は本当に近い。やがて焚き火の向こうに人影が立った。赤いコート、白いひげ、黒い長靴。まるで絵に描いたようなサンタクロース。後ろには立派な角のトナカイ。